水深24メーター。ブリ釣れないかな。やっと来た。結構でかいんじゃないのこれ。お、結構でかい。何これ。タチウオや。でかっ。うわ、指3本ぐらいありそう。危ね。すげえなこいつ。いやー、すげえ。うわ、すげえ、指4本ある。でかいな。しゃあ、持ち帰り。これ以前も平ら場でタチウオを釣れたんですよね。水深20メーターぐらいでもいるんですね。めっちゃ綺麗。タチウオが平ら場で釣れました。
イカちゃんじゃないか。すごいな。